もう皆さんご存知、河口湖といえばブラックバスのメッカ。私も最近知ったんですけど、ブラックバスを養殖して放流してるところでもあるんです。私も何度かコメントだとか SNS で書いたんですけど、ブラックバスってほんと釣れないんですよね。でそれで、本栖湖にも通ってましたけど、つい先日ブラックバスの放流のニュースを聞いてやってきました。今のところ釣れてません。ブラックバスを退治する池だとか映像とかよく見るんですけど、本当にブラックバスって私にとっては幻の魚ですね。河口湖はこんなに大きくて綺麗なとこって知りませんでした。こんな綺麗な景色の中で釣りをすることができました。
マスともなんか違う？ドロッパーを使っているので少し投げにくいです。ってるね、完全に。美しいモテスマスも釣れました。すごい綺麗な